星の国山の中に古い池がありましたそこにカエルの一族が何不自由なく暮らして住んでおりましたある時ミミズクが水を飲みに来てそのカエルの一匹に会いました「いやあしばらくだねカエルくん」「ミミズクさんか。 どこへ行っていたんですあんまり一つどころも飽きたんであれからほぼ飛び回ってきたよ。へえ何か面白い話でもないかいそれはわしの方から言う言葉でさこうしてここで生まれてここでまた死ぬわしらです。一つ旅の土産話でも聞かせてくれませんか とり分けてこれという、どこもみんなおんなじですがね。だがあの星の国へ遊びに行って宵の美しい明星様にもてなされたのだけはオラが一生一代の光栄さ。とカエルがそれを遮って「わしがいくら世間水だと言ってでたらめはごめんですよ。 何がデトらめだい。何がってあんたにゃ水潜りはできめえ。星の国はね、この池の水底にあるんですぜ。ええー、それでも嘘でねえと言うんですかするとミミズ君が。カエル君、君はまあ何を言ってるんだ星の国は こうした木の上の、そのもっと高い高いところにある空なんだよ。そんなら二つあるのかね。二つなもんか。その空にあるっきりさ。そんなことがあってたまるもんか。バカだな。どっちがどっちもその初心を捨てません。そのうちに突破。 ゆりと日が暮れて月が出ました。星も出ました。カエルが悔しがってあれ？あれが何よりの証拠じゃないか。見たまえ水の底を。ミミズクがなるほどな。あけれど、上をごらん。あれはなんだい。おおとカエルは驚きました。 なんだかきゅうにいけのなかがさわがしくなりましたさかなたちがいつものダンスをはじめたのですそれをみるともうとびたつばかりにうれしくなりなにもかもすっかりわすれてミミズクが「ほうほうほろうすけほう」カエルもガチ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 。